女シャルと次女サリと誕生日でーす。皆さん、最近は私みたいなお友達とも会えず遊ばないで寂しい日々を送っていると思います。私会いたいよ。私も会いたいよ。今日はウイグルの楽器を紹介して盛り上がりましょう。イエーイ。その前に少しウイグルの歌や踊りについて話しましょう。二人この前のマッシュアップうまかったけど踊り好きなの？好きよ。大好き。一番大好きなのはマッシュアップなんだ。そうなんだ。私も大好き。昔からウイグルでは女の子は歩き出したら踊り出し、男の子は喋り出したら歌い出すって言われてたんだって。ビリちゃんも同じだったんだよ。私がこうやって踊りが大好きで歌ってた時にビビちゃんこうやって踊ってくれたの。こんな感じにね。すごく可愛かったんだよ。私もその時に。二人ともウイグルでは一つだけ世界文化遺産に登録したものがあるんだよ。どんなものだと思う？わかりません。わかりません。教えてあげようか？教えてください。教えてください。それはね、ウイグル十人ムカムといそれはウイグルの十人ムカムといって演奏には24時間もかかるんだって。一日じゃん。じゃあ一日だ。それはウイグルの音楽、歌、踊りの総合の舞台の芸術があるんだよ。そうなんだ。それについては今度他の番組で詳しく話すので、今日はひとまず置いときましょう。はい、それでは今日のメインの楽器に入っていきましょう。今日私はこの部屋に何個かの楽器を準備しました。それを見つけ出して探してここに集合してみましょう。よースタート。1個だよ、1人。1個。よースタート。私はもう簡単。ない。どうかな。難しいな。叩かない。はい、ありがとう。なんだありがとう。はい。じゃあみんな sit down。こっちやると。じゃあみんな行こう。じゃあ私はこのおしゃれなラップにしようかな。この女の人がこのドゥッタルを弾いてるね。本当はこんなおしゃれな絵なんてなくてでっかい何の色なんだけど、これはちょっとおしゃれで可愛いね。ドゥタンタブンタンドゥタンタブンタン。はい、じゃあそこまでストップ。はい、じゃあみんな自分が持ってるやつの弦を数えてみよう。ベシキューステトゥッタルバーキャン4個ですね。ベルシキューステベス5個ベスだよ。2個だよ。ウイグル語でしき。はい、今日のメインはこのドゥッタルです。ドゥッタルは昔はこの弦が動物の腸とかでできています。この本体はどんなものでできていると思う？木、アンズとクルミの木。リリちゃん詳しいね。そう、アンズやクルミなどの木です。この後ろには綺麗な模様があります。一緒だね。ちょっと形が、でもこの後がちょっと一緒だわよね。ウイグル人の職人はすごいね。私はこの柄を気に入ってるんだよ。この柄は動物の角、それから骨、
それからラーデンを使っています。ちなみにラーデンは真珠を取った貝殻のことです。あとね、ドゥッタルの名前の由来はペルシア語でドゥは四季に、タルは弦っていう意味でドゥッタルになったそうです。へえ。私たちは弾けないんだよね。弾けない。だけど私たちの知っている人で弾ける人っているかな？いる。ドゥムラテさん。他には？チョコレートさん。私が一番知っている人はおばあちゃんだよ。おばあちゃんもね、うまかったんだって。へえ。リリちゃん、おばあちゃんの弾いたところ見てみたいね。だけど今日は私たちが知ってる中でドゥッタルを教えたビデオがあったから、それを知り合いがやったところを見せてよと思います。だけど私も少しだけその人のを見て少しだけ分かってきたんで、少しだけ弾いてみます。はい、それでは始めたいと思います。2人とも静かにしてね。よーい、スタート。はじめの基本はここを挟むように持ってここら辺を弾くんですけど、はじめは4本の指で1、それから親指だけで2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、で弾きます。で、基本の2はちょっと音楽っぽく聞こえるんですけど、ここを動かしてメロディーを弾いて、まずは上から下から上下っていく。私調べてみたところ、こっちの弦音だったっけ？一本の弦がメロディー、もう一つの弦がベースを回して。Birinci məşqə 4 barmaqla güc bilan tang uramiz. Güc bilan uramiz. İkinci məşq cho'ng qo'l bilan töbäga seraymiz. Okay, endi ikkisini birlashtiramiz, ha? 1 2 1 2 1 2 1 2. Endi to'rtinchi mashq pastga 2, tepaga 2, ha? 1 2 2 1 2 2. Xo'sh, buni mashq bo'lgandan keyin Uyg'urlarning asosiy muzikasi bo'lgan usulliq muzikani chalamiz, ha? Ularni bu tezisi astı, astıga birini, töbüge ikini, astıga birini, töbüge iki, astıga birini tügeydi. Pes, töpü, töpü, pes, töpü, töpü, pes, pes, töpü, töpü, pes, töpü, töpü, pes. Birinci saat ders tügeydi. Do, do, sol, la, si, do, sol, la, si, do. Çokum, la'ni birinci barmakta. Sol, la, si, do. Nama? Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, mi, do. Do, si, la, so, fa, mi, re, do, si, la, do, fa, mi, re, do. Bu adette dutta G kuy. G küçük kuy yoki G cho'ng kuy tanishilib, ikki xil tanishlik bo'ldi. Bu so'da chalamiz, andin ovoz yuqori kelib qolganda D, re chalamiz. D küçük kuy chalamiz. D cho'ng kuy, D küçük kuy. Şundak. Endin soğut çalan vaktimizde.
勉強コーナーその8、今日は色を覚えていきます。ウイグル語で色はランと言います。3回言いましょう。ラン、ラン、ラン。覚えたかな？今日覚える色は赤、桃色、黄色、橙色、茶色の5色です。私はこの中で黄色が大好きです。私は桃色。赤。好きなのね。はい。さて、覚えていきたいと思うんですけれど、ウイグルではたまに、例えば、赤はクズルって言うんですけど、クズルにランってたまにつけてもつけなくてもいいんですけど、今覚えるときはつけないでいきます。それではいきます。私が日本語で言ったら、ウイグル語で言ってね。はい。赤、クズル、赤、クズル、赤、クズル、桃色、オーラン、桃色、オーラン、桃色、オーラン、黄色、セレク、黄色、セレク、黄色、セレク、橙、アッピースンラン、橙、アピスンラン。橙、アピスンラン。茶色、ジゲーラン。茶色、ジゲーラン。茶色。ジゲーラン。さて覚えたかな？最後に後ろからあと2回くらい言ってみよう。茶色、ジゲーラン。茶色、ジゲーラン。橙色、アピスンラン。橙色、アピスンラン。黄色、セレク。黄色、セレク。桃色、オーラン、桃色、オーラン。赤、クズル。クズル。赤。クズル。さて覚えたかな？今日の授業はここまで。あと最後に1回だけ復習してみようか。赤、クズル。クズルラン、クズルラン。桃色、オーラン、黄色、セレフラン、橙色、アピスンラン、茶色、ジゲーラン。さて覚えたかな？本当に今日の授業は本当に